普段は家族の前でもずっと政治家の顔をしているかめいえがヤスコと道ちつなの邸宅に通っている時だけおっちゃんの顔になっていたのが印象的だった朝20代はずっとよさをして匂わせたり当てつけたりしていた朝ではあやすのめんどくさいエピソードランキングわあタチタチたちわあうさうさうさちなみに。 出家するわよ、のリスカムーブは、光る君へ、でも出てくるはずなので、楽しみにしているうさ、うさようございます。うさぎ先生です。第5回、告白、の見どころをまとめるうさ。1、新キャラ、藤原のやすこ。2、新キャラ、藤原のみつな。3、火山天皇の政治。4、その他の雑感 今回は全編で1の藤原のやす子について見ていくうさ1新キャラ「藤原のやす子」で出た本町三美人にノミネートされてにおわせ当てつけ大好きの扱いにくい人うさ藤原のやす子はいわゆる「藤原の道綱の母」という通称で知られる。 かげろゆ日記の作者うさ本名は分かっていないけど、藤原の道綱の母の父親の名前が、ともやす、ともやす、なので、大河ドラマでは、やすこ、という名前にしたと思う,うさかげろゆ日記、というのは、天縁2年974頃の成立、天暦8年、 954に金家と結婚して後、不安定な結婚生活に苦悩や嫉妬や絶望を重ねながら、やがて一志道綱への愛や芸術の世界に平安を見出していく、21年間の心の変歴を自伝風に綴る、日本国語大辞典、物うさ。不安定な結婚。苦悩。苦悩嫉妬。 こんなはずでは絶望もう私には息子道綱しかいないじゃあその道綱はそれは次回のお楽しみさドラマの第5話は984年なのでやす子が金家と結婚してから30年経ってるさ呪いの「かげろ日記」を書き終わった頃からも10年経っていて もういろいろと一周回った年齢の女性となっているうさね一般的にヤス子のイメージは愛に大さをしている20代の女性なので大河ドラマで約50歳と熟年当時の感覚だと老年になって落ち着いたヤス子の姿が見れるのは新鮮うさあヤス子は936年頃の生まれと推定されているから20歳弱で金家と結婚して 20歳頃に道綱を生んで。20代はずっと洋作をして、匂わせたり、当てつけたりしていた朝。では、あー。安子のめんどくさいエピソードランキング、わー、タチタチたチ、わー、うさうさうさ。第3位。夫カネイエがルーキー泥棒猫にぞっこんラブラブ、昭和、ナコトにムカついて、 金家に私のとこに来いやと念をかけるも。実際に金家が自分のとこに来たら、門を開けずに入れてあげないさめ<ん>。め、んど、く、せ、うさ。ちなみに、安子が門を開けてくれないので、金家はさっさと帰った朝。安子の乾杯うさね。第2。 自分自身もベテラン泥棒猫なくせに、ルーキー泥棒猫に関する文句を書いた手紙を、金家の本妻の時姫に送るうさめ、ん、ど、く、せ、さ時姫からしたら、もう、お前が言う。お前、言う、手紙を送る相手違くね。お前が言うなや、あ、案件うさよね。そんで、 ルーキー泥棒猫と金家の赤子が死んだり、ルーキー泥棒猫から金家の足が遠のいたり、新ルーキー泥棒猫の家が火事になったりした時は、ざまあ、という本音がまろび出ている日記を書いているうさ。そういえば、第5話にヤスコが登場した時には、もう時姫は死んでいるので、この時点では、長生き争いに勝利したヤスコが、 ほぼ愛の一人勝ちになっているということうさね。普段は家族の前でもずっと政治家の顔をしている金家が、安子と道綱の邸宅に通っている時だけ、おっちゃんの顔になっていたのが印象的だった朝。安子のお家は、金家が唯一安らげる場所なのかもしれないさ。第一。出家匂わせ事件。 昔の若い女性が、いいの出家するわよ。私が出家してもいいのって迫るのは。今で言うなら、どうせ死なない程度にリス化しながら。いいの死ぬわよ。私が死んでもいいのあなたのせいよ。ってやってるようなものうさ。あ、別件だけど、やんでれ出家と熟女地雷系毒をやまさんらぶつにについて、ブログに書いているから。 動画の概要欄からぜひブログの方も読んでみてほしいうさ話を戻すとヤス子はこのリスカムーブをこともあろうに夫金家の前じゃなくて息子道綱つな10歳ぐらいの前でやってるうさ。相手が違うだろううさ大好きママのリスカムーブを見せられたおっとり系道綱つなは延々と泣いて。 僕も出家する、とか泣き切れして、飼っている大事な鷹を逃がすさ。今で言うなら、親から買ってもらったスマホとか任天堂スイッチとかを、2階の窓から投げ捨ててぶっ壊す系の泣き切れ息子うさね。そんな母子を見ていた使用人とかがいたら、このファミリー収集つかねえ、やってらんねえ、とか言って、再就職先を探すこと受け合いさ。 ちなみに「出家するわよ」のリスカムーブは「光る君へ」でも出てくるはずなので楽しみにしているうさこの時代屈指のおバカキャラ道綱と火山天皇のお話は金曜日頃にアップしたいさこれからも大河ドラマ話や日本史の話で盛り上がっていくのでぜひ高評価とチャンネル登録をお願いしますうさよろしくうさ